いろんな意味でヤバい後輩が入ってきやがったな。まあどんな感じになるかそれはそれで楽しみなシーズンだぜ。あん？まあ俺しかいねえだろうな。今年も俺様が日本一に導いてやるぜ。中日ドラゴンズ対阪神タイガース1回戦の模様をお送りいたします。ドラゴンズの先発は右のブラック、対するタイガースの先発は左の鈴木、以上の両先発、熱き戦いが幕を開けます。何？クソヒー打線が、俺は悪くねえぞ。しっかり俺も成長しねえとな。ブラック、あん？今年も対戦楽しみだぜ。まあ俺は今日先発じゃねえけどな。ちゃんと打てよ。横浜スタジアムです。うおは？ドラマティックベースボール。それひっくり返されるのかよ。みんなよくやったぜ。やっぱりネオが抑えじゃダメだな。てか国部の野郎も上で投げてるのか。怒涛の押し出しで笑った。そっちもいろいろひでえな。か、勝てばいいのよ勝てば。一軍にいるなら鍛えてやる。大ランナーゲットだ。大ピンチも大事だからな。むむむ、下半身に違和感が。下半身に違和感、意味深。誰だ？こんなものつばつけとけば治るぜ。病院、行ってねえぞ。俺に向かってバカだと。ふん、仕方ねえな。下半身に違和感がな、医者に見せてやろう。来てやったぞ。お前が医者か。まあ軽い怪我だろう。あん、そんなにひどいか？ふん、なるほど。金はある、保険の効かない方でいいからさっさと治せ。また来てやったぞ。だいぶ良くなったがまだ違和感があるぞ。お前本当にそれ聞いてるんだろうな。わざと保険外の方に誘導して稼ごうとしてたらわかってるだろうな。ふん、感知したか。対左も大事だぞ。国部の野郎のために本でも買ってやるか。来てやったぞ。通常でいいぞ。まあ適当に買っておくか。こんなもんだな。あん？ふん、お食いに読ませるために俺もちょっとな。CM だと？ふん、そうか？キャラが出るならよかろう。100万ゲットだ。この本をマスターしろ。ふむふむ。タフガイか。うっし。俺は夏の国際大会メンバーに選ばれてやったぞ。俺もいるぜー。またお食いも選ばれたか。初戦はアメリカか。俺様がねじ伏せてやるぜ。初戦勝ったでー。アメリカも俺の相手じゃねえぜ。さて今日のヒーロー、負けたー。
しっかりしろ。キャッチャーはブラックなのか。奥井と連携練習してやろう。やったぜ。スタメン来たー。まあ余裕だな。奥井俺じゃねえよ。日本見事勝利です。大勝だぜー。残り全部勝つぞ。これは村神様ですわ。ドミニカにも勝ったでー。その調子だ。さあ決勝戦だ。オランダか。オランダと決勝で再戦か。俺様がねじ伏せてリベンジしてやる。頼むぞブラック。決勝戦の模様をお送りいたします。日本の先発は右のブラック、対するオランダの先発は右のクライン。この両投手の投げ合いです。さあ世界一をつかむのはどちらのチームになるか。まもなくプレイボールです。世界一だー。これかすげー。しっかりリベンジして世界一になれたな。ふん、俺様のおかげだからな。ブラック MVP 待ったなし。ここブルースタジアムで最高の瞬間を迎えました。俺にも触らせろ。戦ってきた日本チーム、今日は願いがこのブルースタジアムで結実しました。最高の瞬間を迎えています。見事世界一となった日本、本当に素晴らしい戦いを見せてくれました。世界一になりました。イエーイ。あん、なんだ。ふん、そりゃそうだろう。結構入ったな。大量だな。当然俺様がベストないんだ。俺はダメだったー。おいこら。ブラックじゃなくて MVP は村神様だったか。2勝した俺じゃねえのかよ。脱三振やでー。緩急もしっかりマスターしろ。ほれ今度はキレの本をくれてやる。キレをマスターだ。今度は伸びだ。伸びは大事だな。今シーズン終了、当然優勝だ。うちは今年も5位か。やばい、このままじゃクビになる。2年連続日本一にもなってやるぜ。タイトルはどうかな。首位打者は俺だ。アンブラックに負けたー。全員即チャンネル登録だ。アン、ふん、当然だ。ファンのほとんどは俺目当てだろう。任せておけ。今年の相手もホークスかよ。ブラック今年も頑張れよー。暇人がまた来やがったか。福岡ソフトバンクホークス日本シリーズ第1戦の模様をお送りいたします。ドラゴンズの先発は立浪もレギュラーになってたのかよ。これは素晴らしい後輩。この両投手の先発が発表されています。日本初戦勝ったでー。当然の結果だ。さすがブラック。
今日は負けたか。チー、福岡の遊園地にでも行ってみるか。ぼっちで遊園地。黙れ。あん、なんだこれは。あん、誰だお前。サングラスなんてして怪しいやつめ。ふん、お前か。一人で遊園地とか友達いねえのか。だ、黙れ、俺は暇つぶしでだな。ふん、まあよかろう。感謝するんだな。やっぱりぼっちじゃねえか。は？なんでそうなるんだよ。俺からは誘わねえからな。今日は勝ったな。残り2つ勝ってさっさと終わらせるぞ。大谷か。これで王手だぜー。明日決めるぞ。恐竜打線やでー。やったぜ。相手にならんな。いやー、最後は打線爆発だったな。本気を出せばこれくらいできる打線だからな。そして今日、ついに日本一までたどり着きました。最高の瞬間を迎えています。見事日本一となった中日2連覇達成か。連覇へ向けて選手たちのさらなる活躍を期待しましょう。日本一になりましたドラゴンズ、数々のお前らもよくやったな。ビールかけか。ふん、来やがれ。うはぁ、さすがに若いだけあって勢いはあるな。来い。うわぁ、なかなかだな。幸やか、行くぞ。破壊。ふん、クリカ、行くぞ。破壊。今年は効かなかったか。俺様がいれば日本一は確定だ。助っ人はもう知らねえやつばっかだ。うちの助っ人も全然わからなくなったな。ふん、ロケか。オールスターどころか日本を代表する選手だぞ。視聴率 33.4% 以上確定だ。なんでや。マチブラか。ブラックのブラリ旅はロタ。ダジャレかよ。ふん、ちゃんとララ払えよ。は？もうシーズンは終わったぞ。日本シリーズ見てねえのか？このくらい平気だ。プロ失格だな。ミッションは達成できたな。これで今年の年俸10億はほぼ確定だろう。クソ、チャンス下がりすぎだろ。また変な助っ人が嫌がるな。拍手が小さいぞ。村上か。お前レベルなら絡んでやってもいいぞ。今年も投げる方はまあまあな成績だったな。防御率0点台はすげえ。失
7月全然じゃねえか。国際大会で試合が少なかったからかな。そういうことか。200勝まであと3勝か。もう200勝達成するのか。やっぱりブラックはすげえな。首位打者は取れたが、これでもホームランと打点王は無理なのか。三冠王はいつ取れるかな。チャンスが下がってきてるから難しいかもな。去年より得点圏で打ってるだろうが、あくまでもその年の打率より打たないとダメだからね。打つ方でも活躍したし、やっぱり MVP は俺だっただろ。2勝してかなり打っても村上さんだったか。横浜でいいね。横浜投手陣いけるやん。あの助っ人ども変な奴らと思ったが、実力はあるようだな。これは素晴らしいクリーンナップトリオですわ。立浪も1年目にしてはやるじゃねえか。能力はずば抜けてはいないけど、まさか1年目から出るとはな。先発は俺と元広島勢の三本柱だな。ネオさんは相変わらずの劇場型なのね。国部と立浪は新人王取れなかったか。うちの浜崎だぜー。やあやあブラックくん、準備するからちょっと待ってね。どうせ今年は最高額の10億確定だろ。ミッションは達成できたね。しっかりプラスしておくよ。当然だ。これを踏まえて来シーズンの年俸はズバリ10億だ。ふん、まあこれが限度額らしいからな。全然物足りねえが、まあよかろう。一発サインしてやる。おー、ありがたやありがたや。コントロール練習を整備しておけ。わかったよ。それじゃあ来シーズンのミッションといこうか。一つ目は名投手への階段だ。残り3勝で200勝だったな。確実に達成できるからこれでいいぞ。ちょま、ちゃんと他のも聞いてくれたまえ。黙れ、200勝でいいんだよ。わかったよ。それじゃあ残り3勝頑張ってくれたまえ。一発サインで気分がいいからね。これをあげるよ。お前は大阪のおばちゃんか。そんなもんよこすなら金をよこせ。あはは。なんだ？ファン感謝デーか。ガキ、このキャンディーをやるぞ。お前の服の柄と同じだ。岩村ってあの岩村じゃねえか？おーマジか。今年は少ねえな。本当に岩村なら楽しみだな。優勝旅行か。1年目から立浪を使うとは、お前もわかってるじゃねえか。
浜口引退か。鳥羽さーん。あいつ引退するのか。知らん奴の戦力外も増えてきたな。俺はもう引退まで生き残れるだろうからよかった。俺のおかげだぞ。本当にブラックには感謝だぜ。戸郷阪神かよ。巨人は大正義補強か。宮城と奥川か。マキさん帰ってきたー。マキマジか。よう。あん、お前が嫌適性なんて持ってたか。しれっと二刀流になろうとしやがって。アメリカに行くのかよ。じゃあ俺がメジャーに行った時は通訳として雇ってやろう。あん、もうお前なんか超えてるだろ。勘違いすんなよ。じゃあな。さて、今年もやるとするか。まずは奥井。今年もやるぜー。さあ次は国部だ。なんですか。合同自主トレに誘ってやる。強制な。じゃあな。ちょま。最後は牧だな。お前横浜に帰ってきたらしいな。また合宿に誘ってやるぞ。これでよかろう。来年は3連覇だな。さあ今年もやろうぜー。なかなかのメンツだ。二人とも俺が調教してやろう。もっと。なかなかいい合宿だったな。やっぱりあの岩村だったな。当然一軍だ。あん？他球団には誰かいるか？お、それはあの村山かもな。他はモブか。あん？お前たちならよかろう。またお前らか。まあお前たちの実力は本物だったからな。今シーズンは俺がまた首位打者取るからな。奥井はまあまあの成績だったんだな。国部はこれで新人王は取れなかったのか。し、新人王なんてただの飾りだぜ。まあこの成績じゃ新人王は無理だろうな。でも高卒1年目ならようやっとる。立浪に続いて今年は岩村かよ。横浜の時は一人も転生来なかったのにな。高卒ならまあまあバランスいいな。こいつは赤徳が邪魔だ。大卒にしてはしょぼいな。やっぱりあの村山か。村山は1年目から活躍するやろな。こいつが新人王か。浜崎は先発で頑張ったぜー。社会人か。キャンプでは国部の相手をしてやろう。破壊。あん、岩村じゃなくてお前か。せいぜい頑張るんだな。お前はまっすらにしてやる。あん、何個だ？去年より減ってるじゃねえか。にわかファンどもね。しっかり成長できてるぜ。
対左をさらに伸ばしてやろう。さあ開幕だな。2連覇も達成で帰国部もしっかり育ってきているな。あいつと接点ができればあいつも俺様が指導してやるか。続く